そうなのか。悪い？でももうおしまい。病気なんて関係ないって思うとしたけど、やっぱり私が人を好きになろうなんて無理なんだよね。安心して、もう会わないから。向こうも病気の彼女なんて嫌だろうし。そんなこと言わないで。お前のは病気じゃなくて個性だろ。あっちには将来があるし。お前にも将来ある。どうだか。あるさ。また綺麗事言っちゃって。なんだと？どうせ私の病気は治んないのに。そんなことない。じゃあ私の目を見て言ってよ。もう騙されないよ。いつまでも子供じゃないんだし。どなたですか？俺だけど。元気？どうしたの？もう歌わないの？だってあんたうまいじゃん。歌わないなんてもったいないよ。もう一度聞きたいんだ。私は普通に生きていければよかった。それだけでよかったのに。もう来ないで。え？これ以上私に関わってもきっといいことなんかないよ。ちょっと待って。すいません。はい。ああ、サーフボードか。はい。うちで引き取るなら2000円ぐらいかな。売ります。そう。
人で食べて。いらないのか。やってるかバイト。はい。日が暮れないうちに終わらせろよ。はい。それでこれで2万って本当ですか？本当だけど一層じゃなくて全部だぞ。え？全部洗って2万だよ。そのペースだと今日は6000円くらいだな。ま、頑張れよ。もう遅いよ。あれあれ。何よ、急に呼び出して。うん。いや、お前なら知ってると思ってよ。何を？薫の元彼氏のことだ。知らない。久しぶりに原稿作ろうか。知ってます。割と詳しく知ってます。地元の高校生か。うん。そうか。なあ、何？今から俺が言うことを高校生の感覚で判定してくれ。え？その彼氏に俺が会いに行ったら薫は怒るか？そんなの怒るに決まってんじゃん。一生口聞いてもらえないよ。じゃあその彼氏に薫に会ってやってくれって頼んだら薫は怒るか？え？嘘でもいいから会ってやってくれって頭下げて頼んだら薫は怒るか？怒って泣き出すんじゃない？聞かせたい。そっとボリュームを